いらっしゃいませ。こちらメニューでございます。種類がたくさんありますね。これにしようかな。どどれ？れ？あ、いいね。それいいじゃん。いい？私は違うケーキにします。これ。同じですよ。ダメ。私は、これにしようかな。やっぱり、これ、やっぱり、これだな。決めました。これにします。よし、みんな決めましたね。すみません。私はこれ。僕はこれ。私は全部。全部？全部。かしこまりました。今日のまとめ。これにしようかな。私は違うケーキにします。これにします。今日はここまで。またね。